1番線の回送電車が発車します。ご注意ください。お客様にお願いいたします。エスカレーターご利用時は手すりを持ち2列に並んで立ち止まってご利用ください。またキャリーバッグなどのお荷物からは手を離さないようご注意ください。エスカレーターご利用時の事故防止にご協力をお願いいたします。お客様にお願いいたします。歩きながらの携帯電話やスマートフォンの操作は線路への転落や列車のご注意